さあ皆さん、理工学部行ってみたいと思います。では本日の長文の全体像でございますが、学招集とか下線部説明を組み合わせた6問でございます。で皆さん、忘れたのですね。ちょっと皆さん、過去問は、なぜか字が小さいので、ちょっとそれはご了承くださいね。ということで、よろしくお願いいたします。さあ皆さん、第1段落。でございます。皆さん、クラ123がございますが、皆さんこのタイミングでこの問いの1番ですね、解けますので、ちょっと考えていただけるとよろしいかと思います。さあ皆さん、まず空欄1番のところにですね、あが入るのかどうかということですが、これはもう空詞の右側にですね、スタティスティカルデータセットという話がございますので、もちろん初めて出てくる単語にはあがつくというところでございますので、あは入れていただいて OK です。さあ続いて空欄2番でございます。ここに青を入れるのかどうかということですが、皆さん右側にデータセットですよね。でもちろんデータセットは左側にすでに出ておりますので、入れるとすればあーではなくザーになりそうですよね。つまり2番にはあは入れないということでよろしいかと思います。皆さん、このタイミングでもう答えは出ましたね。A が正解ということでよろしいかと思います。で、四角の3番ですが、右側にデータセット、やはり書いてますね。すでに出てきておりますので、あはいらないということでよろしいかと思います。さあ皆さん、続いて第2段落でございます。皆さん、一読をしていただいた後ですね、こちら問いの2番、考えていただけるとよろしいかと思います。もちろん、ゼイは複数形ですので、左側から複数形を探すという感じでもよろしいかと思いますし、ゼイが主語になっておりますので、主語ってことはその手前の主語と同じになるはずだと思います。ですから、そういったところから正解を選んでいただけるとよろしいかと思います。ですから、正解は B ですよね。The parts ということでよろしいかと思います。もちろん本文、このゼイの左側、lots of parts ですね。ちょうど end という動詞の左側でございますので、主語としても存在してますよね。ですから、複数でもあるので、ゼイとつながってくるということでよろしいかと思います。さあ皆さん、続いて第3段落でございます。皆さん、一読をしていただいた後ですね、空欄 A、この問いの3番を考えていただけるとよろしいかと思います。さあ皆さん、選択肢ですね、眺めていただけると、スタディがですね、共通しております。で、皆さん、スタディと言われたら、勉強したよ、もしくは研究したよ、何をってことですので、他動詞でよろしいかと思います。で、皆さん、他動詞の後ろには目的語があるはずなんですが、ピリオドということで目的語がないですよね。ですから、皆さん、他動詞の後ろに目的語がなければ、受動態ということでよろしかったかと思います。ですから、皆さん、B、C、D の中から選ぶことになるかと思います。で、皆さん、その後は、時制の問題でよろしいですよね。空欄 A の左側の時制を眺めていただきますと、リフレクツということで、現在時制ですよね。ですから、選択肢、これで選びますよね。ですから正解は D ですよね。is ということで、皆さん現在時制。なおかつ皆さん受動態になっておりますので、バッチリです。さあ皆さん、続いて空欄 B ですね。この問いの4番考えていただけるとよろしいかと思います。で皆さん、もちろんお気づきかと思いますが、皆さん、尾行図の右側には SV が来るはずですが、空欄 B の右側はもういきなりコンマ来ちゃっておりますので、まずその段階で選択肢の D ですね。これは違うということでよろしいかと思います。で皆さん、残りの選択肢3つの中でですね、皆さん、これは以前からお伝えはさせていただいてるんですが、選択肢は C ですよね。On the other hand、一方でとかということでございますので、反対、前後、対比の関係ですよね。でその対比の関係を示す語句が選択肢の中にあったら、まずそれを最優先で考えていただけるとよろしいかと思います。で、今回で言うと、空欄 B の左側に large ですよね。とても大きいということです。
で、クラン B の右側はナローザグループダウンということでございますので、狭めてますよね。つまり小さくしているということです。ですからクラン B の左側は大きい。で、右側は小さい、狭いですね。ですから、間違いなく対比の関係になっておりますので、正解は C ということでよろしいかと思います。さあ皆さん、続いて空欄 C ですね。こちら問いの5番考えていただけるとよろしいかと思います。で、皆さん、もちろん空欄 C の左側に if 説の if がありますよね。で、それが皆さんその手前の文章中にもちゃんと if ございますので、皆さんこの if 説、それが皆さん on the other hand で対応しているというふうに考えていただけると答えが選べそうですね。ですから正解は A ですよね。ですから皆さん if の右側 you、主語 you で書かれておりますので、それと対応しているということで問題ないかと思います。さあ最後は下線部 B ですね。問いの6番でございますので考えていただけるとよろしいかと思います。で、皆さんもちろん下線部 B、インディビジュアルズということで複数形になってますよね。多分これがヒントですよね。ですから正解は D ですよね。The student interns ということでよろしいかと思います。もちろん本文で言うとこちらですよね。interns ということで複数形になっておりますので、バッチリということでございます。さあ皆さんお疲れ様でございました。じゃあ本日は皆さん文法的な側面から考える、そういう皆さん問題を扱いましたが、当然その理工学部では内容1問題とか並び替え問題ですね。様々なこう形式があるのは皆さんご存知かと思います。そして皆さんレベル的にもですね、やっぱり簡単ではないですよね。ですから、多分やっていただけるんじゃないかって感じがするんですが、早稲田の他の学部ですよね。でも、非常にいい練習ができるかと思いますので、このあたりはやっぱ頑張ってほしいなって感じがいたします。そして、このヤガッツスタディでもですね、早稲田は、全学部ですね、やっていきたいと思っておりますので、そのあたりを皆さんうまく活用していただけるとよろしいかと思います。ということで、明日以降もよろしくお願いいたします。